お元気ですか、ボクシビです。今回は2023パシフィックリーグルーキーカードセットでございます。こちらはね、レギュラーカード34枚、インサートカード2枚、スペシャル、インサートカード1枚という内容となっております。それでは早速ね、開けたいと思います。はい、これからね、袋を開けて開封したいと思います。まずはですね、バファローズ編からね、ご紹介したいと思います。まずはですね、曽谷龍平投手でございます。続きまして、内藤宝内野手でございます。斉藤京介投手でございます。杉沢龍外野手でございます。日高敦美投手でございます。続いてね、ホークスからご紹介します。イビネ逸也内野手でございます。大津亮介投手でございます。生見外野手でございます。大野和夫投手でございます。松本春投手でございます。吉田健吾捕手でございます。続いてライオンですね、昼間拓也外野手でございます。古川雄大外野手でございます。野田海人捕手でございます。青山湊投手でございます。児玉陽介内野手でございます。続いてイーグルスですね、庄司康生投手でございます。駒子雄二投手でございます。渡辺翔太投手でございます。伊藤真央投手でございます。平優也内野手でございます。林勇樹投手でございます。続きましてマリーンズですね、菊池陸投手でございます。友杉敦樹内野手でございます。田中春也投手でございます。高野修太投手でございます。金田優太内野手でございます。で最後に、ファイターズでございます、矢沢浩太投手でございます。金村翔馬投手でございます。加藤豪介内野手でございます。安西かなと投手でございます。奈良間大輝内野手でございます。で宮内春樹投手でございます。ここからがね、今までは、ね、レギュラーカードなんですね。ここからね、インサートカードを2枚紹介したいと思います。まずはですね、西武ライオンズのドラフト6位小玉陽介内野手のこちらね、金箔サインカードでございます。こちらがですね、66/29となっております。続きましてですね、楽天のドラフト6位
林勇希投手のですね、こちらも緊迫サインカードでございます。こちらも66分の2となっております。で最後に直筆サインカードでございまして、千葉ロッテマリーンズの、ドラフト4位ですかね、高野修太投手の直筆サインカードでございます。こちらがですね、すみません、38分の、28となっています。ちょっと見えにくいんですけどね、直筆サインカードで、ね、ゲットいたしました。で、以上で、2023パシフィックリーグルーキーカードセットの開封動画終わりたいと思います。で、開封動画はですね、しばらくの間ね、お休みさせていただきます。で、本当だったらですね、プロ野球のね、チップスカードを予定してたんですけど、今なかなか売り切れてて、なかなかね、開封動画ができない状況でございます。で、気まぐれで、ショート動画のプロレスカードを、上げております。で、またね、近いうちにまたこういう、新しいのが出たら、買って、また開封動画として上げていきますので、よろしくお願いいたします。はい、以上でございます。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録をするかしないかは皆様にお任せします。ありがとうございました。